どっかで花火が上がってる音がするな。見えないけど。いただきます。不思議な味。メロンの生ハム巻きっていうのが今あるからね。そんなに甘みが強くないから、この酢の物。美味しいわ。
ジューシー。たらこバター。あ、バター。これをポテトにつけて